ドームです。北海道日本ハムファイターズ対オリックスバファローズの一戦です。解説は西俊久さん、里崎智也さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。西さん、今日はデーゲームなわけですが、デーゲームとナイトゲーム、西さんはどちらがいい悪いというのはあったんですか？まあ、朝早いのでね、デーゲームはちょっと苦手でしたけれども、まあ、ナイトゲームはね、やはり、お客さんもたくさん来ますからね。そうですよね。まずはファイターズの先発加藤が札幌ドームのマウンドに上がります。これから注目の立ち上がりになります。西さん、まずはどちらのチームが先制点を取るのか、ここ注目ですよね。そうなんですよね。まあ、どうやって突破口を開くのかっていうのは、まあ楽しみに見たいと思いますね。そうですね。そのあたりがどういうきっかけで生まれてくるのか注目していきましょう。最初は変化球できました。変化球タイミング合いません。ボールになります。ファウルボールです。アウトコース見送っています。スリーボールツーストライクです。打った、伸びていく、どうだ、入れば先制、入りました、ホームラン、先制ホームランです。バファローズファイターズ初回いきなり先制弾を浴びました。ファイターズ先制を許します。1対0。ここで一発を浴びてしまいました。しかしまだ1点差、後続はしっかり立って反撃といきたいところ。際どいコースに送ってストライク。この低いボールは外れます。インローを見送っています。強い当たり取れない。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達、ノーアウトランナー二塁です。得点圏にランナーを置いています。まあ、ここはねバッターに集中してね、まあ、ランナー気にしない方がいいですね。背番号7、変化球がいいコースに決まります。変化球を狙ってたんでしょうかね。外れましたか。いいボールでしたけどね。インローのストレート、いいボールでしたが外れています。外れました。
打ちました。上川畑アウト、ワンアウトです。バッターボックスは4番頓宮。ファイターズこの回1点を失っています。さあ先制点を奪われてなおも得点圏にランナーを背負った場面。ちょっとさっきのホームランを引きずってるかもしれませんね。あ、そうですか。まあここは切り替えていくしかないでしょうね。そうですよね。さあピッチャー立て直していけるか。インサイド落ちました。これはファウルになりそうです。切れていきます。ファウル、牽制、二塁はセーフ。また牽制、二塁タッチもセーフ。さあ3球目は何か。打ちました。伸びていく、どうだ、入れば貴重だ。そのままスタンドに入りました。ツーランホームラン。ファイターズその差を3点に広げられる痛い一発となりました。5番に一発を浴びてしまいました。ベンチではチームメートに祝福され喜びを分かち合っています。バッターボックス森。ファイターズ初回から相手打線に捕まっています。高め、空振りです。得意のボールでストライクを取りました。さあ2球目は何か。真ん中決まった。あっという間に2ストライクです。外れてボール。変化球、空振り。バッターボックス杉本。ツーアウトランナーありません。最初はボール。次が2球目。変化球、タイミング合いません。次が3球目。外に決まりました。ワンボールツーストライクです。高め、外れました。打ちました。ファウルゾーン切れそうです。ファウルになります。打球は切れてスタンドへ入りそうだ。ボールカウントは2ボール2ストライクです。落ちる球を選択しましたが手を出しませんでした。3ボール2ストライクとフルカウントとなりました。打ちました。ファーストが取る。一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ2本のホームランが飛び出しました。3対0バファローズ先制です。里崎さん、初回の攻撃、特に大事な点はどのあたりでしょうか。まあ勝っていくためには1番バッターの出塁っていうのはね、やっぱり欠かせないですよね。そうですよね。バファローズマウンドに上がるのは先発の田島。さあファイターズ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。
五十幡が打席に入ります。まずは追いつくためにもこの先頭バッターを出していきたいところです。初球はボールから、真ん中へ、三球目は何で来るか、よく見ています。これが4球目、なかなかタイミング合いません。2ボール2ストライクと追い込んでいます。5球目は何で来るか、アンパイアの手が上がってもおかしくないボールですね。アウトロー際どいところ、わずかに外れました。3ボール2ストライク、フルカウントになっています。打ちました、流しました、レフトに大きな打球、ぐんぐん打球が伸びている、伸びて先頭バッター出ました。ファイターズノーアウトランナー二塁です。さあそしてバッターボックスには松本が入ります。さあ追い上げのチャンスを迎えています。まあ序盤のうちに1点でも多く返しておきたいですね。なるほど、そうですね。これが1球目、初球いいところに決まります。バットが空を切りました。2球目は何で来るか、釣り玉には引っかからなかったですね。振ってきません、外れています。ファウルになります。ワンボールツーストライクです。インサイド落ちました、この打球はファールグラウンドへ、ここもファールです。これが5球目、空振り三振、ランナー返すことができませんでした。まあここは繋いでおきたかったんですけどね、このチャンスの間にね、なんとか得点につなげていきたいですね。そうですね。さあそしてこのチャンスで打席には3番の清宮が入っています。これが初球、初球は大きな変化球、ボールになります。低め見ました、ボールです。落としてきた、しかしバットは止まっています。ストライク入りません。力のあるまっすぐですね。はい、低めストレート、空振りでストライク。打ちました、いい打球だ、大きな打球になった、ライトバック、バックバックする、入りました、ホームラン、ツーランホームランが出ました。1点差に詰め寄る一発となりました。真ん中にすっと入ってきた変化球、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。いや完璧に捉えました、見事なホームランです。そうですね。バッターボックスは4番万波、ファイターズホームランで得点を挙げています。西さん、ここは追い上げたいですね。いや、このチャンスはね、つなぎたいですよね。そうですね、この勢いをこのまま続けることができるか。さあ、初球は何か、初球空振りです。ボールになります。
アウトロー見送ってボール。さあ4球目は何か。インコース空振り、ツーストライクツーボールと追い込んでいます。高め見送っています。フルカウントです。打ちました。ここは打ち上げています。サードが落下点に入ります。バッターは DH レイス。ツーアウトになっています。初球ヒー、打球はライトへ。杉本が抑えてスリーアウトチェンジです。しかしこの回ファイターズ点差を縮めていきます。1回終わって3対2、ファイターズが1点差まで追い上げました。バファローズの攻撃は7番指名打者背番号40。初球は変化球当たりません。2球目打ちました。ここはフライになっています。取ってワンアウトです。8番バッターゴンザレス、加藤、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球ボール、低め決まってストライク。タイミングややずれています。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。次が4球目、ボールになります。振っていきましたが三振。バッターは9番に入っている紅林。2アウトランナーありません。最初は変化球できました。これが2球目、変化球持ってきました。外の球外れています。変化球タイミング合いません。ツーボールツーストライクです。インサイド変化球外れます。3ボール2ストライク。6球目は何で来るか。ファウルになります。バットに当たりません。三振。3アウトチェンジ。
この回バファローズ3人で攻撃を終えています。3対2、1点リードはバファローズです。ゲームはこれから2回の裏に入ります。追いかけるファイターズの攻撃、バッターは6番マルティネス。ファイターズ1点ビハインドで迎える2回の攻撃です。出塁してチャンスのきっかけを作りたい、そんな場面です。まあ早い回で追いつければね、この後の展開も変わってきますからね。まずはこの先頭バッターを出していきたいところです。ストレート、入りました。ワンボールツーストライクです。4球目は何で来るか。いやー、際どかったんでよく見ましたよね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。さあ5球目は何か。切れていきます。ファウル、これもファウル。内へ持ってきましたが外れました。3ボール2ストライクです。打ちました。これはセカンドライナー。バッターは7番に入っている野村。まずはワンアウトを取っています。最初は変化球持ってきました。ストライクです。低めの際どいところですが外れています。ストライクになります。ワンボールツーストライクです。大きく外れました。まあ、ここは狙いとは違うボールにも対応していく。打ちました。この打球はフライになっています。ゴンザレス掴んでツーアウト。バッターボックスは8番加藤。ツーアウトになっています。インサイド落ちました。ファウルになります。さあ2球目は何か。またファウル、ボールになります。打ちました。このフライは切れそうだ。切れました。ファールボール、アウトコース打ちました。ここは打ち上げています。ヌネが掴んで3アウトです。反撃したいファイターズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。2回終わって3対2、バファローズが1点をリードしています。回の表、里崎さん、リードを許している展開なんですが、この後のピッチング何が必要でしょうか。まあ本人もね、流れを変えたいのは最ものことでしょうから、このイニングは慎重にいってもらいたいですよね。そうですね、きっちり抑えてほしいところです。インコースボール、ファウルになります。ご注意ください。この高めは外れます。
チェンジアップ外れました。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。打ちました。ここはフライになっています。上がりすぎました。レフトが取りました。ワンアウトです。打席には2番バッター宗。さっきはツーベースを打たれましたからね、ええ、ここはしっかり低めにコントロールして長打は避けたいですよね。そうです。破りました。センター前、これでマルチヒット。ワンアウトランナー一塁です。インサイド落ちました。切れていきます。ファウル。牽制セーフ。まあ走ってくるなら早いカウントだと思いますけど来ませんよね。はい、ここもランナーは動きませんでした。ここはゴロを打たせたいですよね。なるほど。さあ、そういった配球で攻めてくるのか。しつこく牽制を入れます。一塁はセーフ。一塁牽制セーフ。変化球できました。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。肩が強いキャッチャーなんで。見逃し三振。タッチアウト。盗塁失敗。三振を奪った後素晴らしい送球が来ました。さあ、この展開ですから序盤のうちに少しでも点を返しておきたいところですよね。まあ早い回で追いつければね、この後の展開も変わってきますからね。そうですよね。インサイド空振り。ボールになります。高めの変化球で空振りを取ります。ワンボールツーストライクです。インコースボール。インサイド落ちました。ファウルになります。これが6球目。打ちました。いい当たり。アウト。ワンアウト。打順は1番に帰ります。バッター磯畑。前の打席はツーベースでしたからね、ええ、今日はバットが触れてるようなんでここも思い切って狙っていってほしいですね、ええ、期待しましょう。まずはワンアウトを取っています。アウトコース外れます。これが4球目。ここもファウルです。打ちました。宗一塁送球アウト。スーパープレイ。ここはファインプレーに阻まれてしまいました。里崎さん、今のプレーいかがですか。このプレーは大きいですよね。初球打ち、これはショートライナー。反撃したいファイターズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。3回終了3対2バファローズが1点をリードしています。サードが前に来る。一塁を送ります。アウト。ワンアウトです。
バッターは5番森。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。加藤、まずは先頭バッターを打ち取っています。外れてボール、ボール先行です。アウトコース、ツーボールツーストライクです。平行カウント、変化球ボールになります。スリーボールツーストライク、フルカウントになっています。外れてフォアボール、ワンアウトからランナーを出してしまいました。もうちょっと際どいところに投げたかったですね。はい、ここは気持ちを切り替えて次のバッターを打ちました。高いバウンド、ショートゴロ、アウト、ツーアウト。さあファイターズ、得点圏にランナーを背負った場面です。まあここで点が入ると流れが悪くなるかもしれませんから、バッテリーを落ち着いて対処したいですね。うん、そうですよね。まあそしてパワーのあるバッターが相手ですから、一発だけは避けないといけませんね。はい、さあここを切り抜けられるでしょうか。先ほどは期待に応える見事なホームランでした。配球はご覧の通りです。感じです。ストライクです。低めはボール、さあ4球目は何か。いいボールですね。はい、外のストレートがストライク、2ボール2ストライクと追い込んでいます。変化球空振り、ワンアウトです。バッターボックスには4番万波、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。田島、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。今のはよく我慢しましたよね。はい、外のストレートわずかに外れてボール、ボール先行です。これが3球目、外は入っています。ファウルになります。三振です。2アウトになりました。バッターは今日 DH に入っているレイス。先ほどの打席はライトフライに倒れています。先ほどはいい当たりだったんですけどね。まあタイミングが合ってると思うので期待したいですね。初球打ち、大きな打球になった。さあどうだ。反撃したいファイターズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。4回終わって3-2、バファローズが1点をリードしています。5回の表、バファローズの攻撃は8番セカンドゴンザレ。
初球わずかに外れてボール。低めの球ストライク。落ちる球見逃してストライクです。ワンボールツーストライクです。低めの際どいところですが外れています。高め外れました。フルカウントです。打ちました。高いバウンド、ショート前に来る。アウト、ワンアウト。バッターボックスは9番紅林。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここはさっきの勝負球をどう使うかですよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。まずはワンアウトを取っています。今日の先発ピッチャーはファイターズが加藤、そしてバファローズが田島、この2人の投げ合いとなっています。打順はトップに帰って中川、今日はホームランを放っています。ツーアウトランナーありません。初球ボール、アウトコースへ決めました。低めの変化球は決まりません。次が4球目、外に決まりました。2ストライク2ボールと追い込んでいます。次が5球目、際どいコース外れました。3ボール2ストライク。打ちました。セカンド取る。一塁アウト、スリーアウトです。この回バファローズ三者凡退です。3対2、1点リードはバファローズです。西さん、試合中盤に差し掛かってきたわけですが、やはり接戦での試合展開になってきましたね。そうですね、面白い試合なんです。打ちました。ゴンザレス、アウト、ワンアウトです。打席には7番バッター野村、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。田島、まずは先頭バッターを打ち取っています。次が2球目、落ちるボールはこれは外れています。ボール先行です。さあ3球目は何か、ボールになります。ストライクが入りません。4球目は何で来るか、打った。このフライはどうだ、落ちるか、ヒットになった。ランナー出塁しました。ワンアウト、ランナー一塁となりました。
初球は何で来るか。まずは見送り。この打席ゴロを打たすようなボールには気をつけたいですね。なるほど、そうですか。ここはゲッツー体勢のままですね。バントには備えませんね。そのようですね。追い込まれました。次はボール気味に来るでしょうね。外に逃げるボールを引っ掛けないようにしたいですね。なるほど、そうですか。また打ちに来ましたか。なら次が外の逃げるボールですね。はい、これで2ボール2ストライク。次は何を待つんでしょうか。打ちました。取った。セカンド送球、二塁アウト。一塁転送はアウト。ダブルプレー。ランナー出ましたがファイターズ得点はありませんでした。5回終わって3対2、バファローズが1点をリードしています。切れていきます。ファウル。ワンストライクです。アウトコース外れます。さてこの宗、バッターとしてはどういう特徴がありますか。外野の間を抜いていくような低くて強い打球が多いのが特徴ですね。そうですか。中への変化球外れました。引っ張った。ライトへ打球伸びる。ライトが取りました。現在のピッチャーの状態、まだ100球には達していませんが、多少きつくなってきたでしょうか。打席には3番バッター西川。先ほどの打席、最後は見逃し三振に倒れています。さっきは最後うまく裏をかいた感じでしたよね。そうですね。まずはワンアウトを取っています。打ちました。痛烈な打球。高め打ちました。これもファウル。これが4球目。惜しいボールでしたね。はい、変化球わずかに外れてボール。真ん中打ちました。これはセンターに抜けました。西川、今日の初ヒットがここで出ました。ワンアウトランナー一塁です。初球空振りです。ここはゴロを打たせてゲッツーを取りたいですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。牽制、一塁はセーフ。この高めは外れます。ここは甘い球は禁物ですね。フルスイングしてくるカウントですからね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。さあ仕留められるか。インサイド落ちました。この打球は落ちるか。どうだ。ワンバウンドヒットになりました。これでマルチヒット。ワンアウトランナー二塁一塁。
ファイターズ、ここでピッチャーが変わります。ファイターズベンチとしてもできればこの回までということはあったんでしょうけれども、加藤ここで降板です。打席には5番バッター森。ファイターズ連打でランナーを増やしています。ちょっと連打を浴びてるんでね、ここは踏ん張りどころですね。はい、さあここをしのぎきれるでしょうか。さあ点差は離されたくないこの場面。いい落ち方だったんですが、バッターよく見ています。147キロ。里崎さん、ゲッツーを狙うときはどういうリードをするんでしょうか。まあインコースを詰まらせるか、もしくはアウトコースを泳がせるか、まあどちらかでゲッツーを狙いたいですよね。なるほど、そういうピッチングができるかどうか。二塁牽制、二塁タッチもセーフ。うちのボール打った、このフライはヒットになりそうだ。ワンバウンドヒットになりました。レフト前ヒット、これで3連打。ここは取られたくないですね。まあそして勝負強いバッターが相手ですから、甘いコースは初球打っていった。ファールかフェアか、ライン際に打球が飛んで、サードランナータッチアップ、サードランナーホームイン。杉本きっちりと犠牲フライを決めました。ファイターズなおも二塁一塁のピンチ。まあこの後が大事になってきますね。まあそしてこの場面、相手が勝負強いバッターですから、バッテリーとしては嫌な局面ですね。そうですね、さあ気をつけていきたい。打席に入っています。バッター有利なカウントになりました。次が3球目、高めの変化球に手が出た。ストライクを取ってこれで追い込んだ。右に切れてファウル、これでフルカウント。フォアボールのランナーを出しました。これで2アウト満塁、ピンチを迎えます。まあここはね、割り切ってね、次のバッターで勝負ですよ。はい、まず何を投げてくるか。初球甘いところでしたが、これは見ていきます。低め外れています。152キロ。打ち上げた、高く上がった、この回の攻撃はここまで。しかしこの回バファローズ犠牲フライで1点を追加しています。4対2、バファローズのリード広がっています。6回の裏、ファイターズは代打を送ります。バッターボックスには代打の郡司。ファイターズビハインドで迎える6回の攻撃です。サニーさん、まずは出塁してチャンスのきっかけを作りたい、そんな場面ですね。まあこの点差であればまだ分かりませんからね、とにかく出塁したいですね。そうですね。初球ストライク、打ちました。左中間に上がった。中川抑えてワンアウト。打順は1番に帰ります。バッター磯畑、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。
田島、まずは先頭バッターを打ち取っています。切れていきます、ファウル。2球目は何で来るか。打ちました、センターへ。伸びがありません。この打球はフライになっています。センター掴んで2アウト。2番バッター松本、先ほどの打席はショートライナーに倒れています。前の打席はアウトになりましたけど、ライナー性のいい当たりでしたね。タイミングは合ってると思うんでね、期待できると思いますよ。はい、期待しましょう。ツーアウトになっています。この回のファイターズ打線ですが、4球でツーアウトになっています。まあ簡単に打ってしまいましたね。はい、そうですよね。3球目は何で来るか。打ちました、これはスタンドへ入りそうです。切りました、ファールボールです。ワンボールツーストライクです。インコースボール。この球は外れています。スリーボールツーストライクです。インコース詰まりました。ここは打ち上げています。森が抑えて3アウトチェンジです。反撃したいファイターズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。6回終わって4対2、バファローズがリードしています。ファイターズ、これから7回ファイターズに選手の交代がありました。これから7回バファローズは代打を送ります。バッターボックスには代打の T 岡田。サニーさん、まずは出塁してチャンスのきっかけを作りたい、そんな場面ですね。いや、きっちり役割をね果たしたいですよね。そうですね、この起用に応えたい。初球は何から入ってくるか。アウトコース見送っています。スピードボールを持っています。切れていきます、ファウル。引っ張った、高い打球ライトへ。ここはフライになっています。ライト掴んでワンアウト。打順はトップに帰って中川、今日はホームランを放っています。まずはワンアウトを取っています。狙っていって空振りです。チェンジアップは入りません。打ちました、これはファウルになりそうです。切れていきます、ファウル。高め打ちました、ヒットになった。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。これでマルチヒット、ワンアウトランナー二塁となりました。初球から際どいコースをついてきます。いいボールだったんですが外れています。右中間へ、打球はいいところに飛んだか。ワンバウンドヒットになった。中継にボールが送られる。ホームへ、セカンドランナーホームイン。バファローズ追加点を挙げました。5対2ファイターズ、もうこれ以上点はやれません。ファイターズ、ここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは3番手の山本。バッターボックスには3番西川、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。ファイターズ、この回追加点を許しています。さあまず1球目、厳しいコースにまず投げ込んでいきました。
ここはゲッツーを取りたい場面ですよね。なるほど。さあそういった配球で攻めてくるのか。西さん、このカウントでランナーがスタートするということはありますか？とりあえず1球を待つんじゃないですかね。ああ、そうですか。打ちました。高いバウンド。セカンド取った。ツーアウトになりました。さあ、ファイターズ、得点圏にランナーを背負った場面です。まあこの回で点差を広げられると厳しくなるでしょうから丁寧にいってほしいですね。なるほど、そうですね。まあそしてバッター広角に打ち分けてきますから特徴を考慮して組み立てが必要でしょうね。はい。さあこのピンチ切り抜けられるでしょうか。低め、これは外れた。あっと真ん中決まった。低めの変化球でかわしていきます。2ストライクと追い込んでいます。これは見送ってボール。フルカウントになります。さあ6球目は何か。ストレート打った。ボテボテの当たり。そのまま一塁に入ってスリーアウト。しかしこの回バファローズ1点を追加しています。5対2、バファローズのリード広がっています。さあそしてここからはラッキーセブン、ファイターズの攻撃に入ります。7回の裏ファイターズの攻撃です。そしてバファローズはピッチャーが変わります。背番号21、山崎が予定通りマウンドに上がっています。西さん、終盤に差し掛かってきました。この辺りでそろそろ打線の奮起期待したいですよね。そうですね。このままではいけないですよ。やっぱりね、最後逆転しなきゃいけないと思いますよ。さあこの回のバッター陣に注目です。高め見送っています。空振り三振、ワンアウトです。4番バッター万波、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。さっきは中途半端なスイングで三振でしたよね。今度はしっかり捉えたいですよね。そうですね。ワンアウトランナーありません。またファウル。インコース変化球決まりません。見送っています。高め打ちました。ファールゾーン切れそうです。ここもファールです。変化球空振り、ツーアウトになっています。バッターボックスには指名打者のレイス。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。前の打席はいい当たりの外野フライでしたよね。タイミング合ってるんで今度はやってくれるんじゃないでしょうか。期待しましょう。ツーアウトランナーありません。
外へのボールは入りません。改めてお聞きします。バッターボックスのレイス、どういうバッターなんでしょうか。まあ、大きいのは期待できる、いわゆるスラッガーですね。ああ、そうですか。さあ、4球目は何か。打球は切れてスタンドへ入りそうだ。外れました。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。アウトコース打ちました。反撃したいファイターズ。さて、ここはどういうピッチングになるんでしょうか。そうですね、目のいいバッターですからね、やはりストライク先行で早めに追い込みたいですよね。なるほど、どういった攻めを見せてくるか。打ちました、流しました。レフトへ打球伸びる、レフトが取りました。バッターボックス杉本、先ほどの打席で犠牲フライを放っています。山本、まずは先頭バッターを打ち取っています。これが2球目、胸元をつきましたが外れました。ボール先行です。ストライクです。146キロ。打ちました。このフライはどうだ、落ちるか。レフトが取りました。ツーアウトです。バッターは DH、 前の打席ではファーボールを選んでいます。ツーアウトになっています。初球ストレート見送っています。ボール、スピードボールを持っています。打ちました。中島、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。この回バファローズ3人で攻撃を終えています。5対2、バファローズがリードしています。8回の裏、ファイターズの攻撃です。一方バファローズはピッチャーが変わります。背番号20、阿部が3番手としてコールされています。バッターは6番マルティネス、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ファイターズビハインドで迎える8回の攻撃です。西さん、チャンスを作るにはとにかく。インサイド落ちました。この打球はファウルグラウンドへ。これもファウル。これが3球目、低めに外れてボール。さあ、勝負してくるのか。アウトコース打ちました。セカンドが取る。アウト、ワンアウト。打順は7番野村、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。ワンアウトランナーありません。初球ボール、まあ、このカウントは狙っているボールだけを打っていく感じですね。なるほど。さあ、バッターは何を待っているか。3球目打ちました。この当たりはどうか。ワンバウンドヒットになりました。バッターランナーは二塁到達。これでマルチヒット、ワンアウトランナー二塁となりました。まず変化球を見せてきました。
さあ2球目は何か。低め外れています。切れました、ファウルボール。次が4球目、ストレート打った、ファースト正面、そのまま入って一塁アウト。しかしこれは進塁打になりました。さあそして打席には中島が入っています。さあ2アウトながらなおもチャンスは続きます。もうこういったチャンスで返しておかないと苦しくなる展開ですから、この打席はしっかりランナーを返したいですよ。なるほど、そうですよね。ファウルボールです。今のはバッターよく見ましたよね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。151キロ。外低めに変化球が決まります。さあ2ストライク追い込みました。低めいいところに持ってきましたが外れます。これでフルカウント。さあこれで決まるのか。ライトへ上がりすぎたか。ここは打ち上げています。掴んでスリーアウト。追い上げることはできませんでした。ファイターズサードランナー残塁に終わっています。8回終わって5対2バファローズがリードしています。里崎さん、ここはぜひ無失点での投球が要求されますよね。まあそうですね、まあ、最後の巻き返しを図るためにも、まあ、ここは守備からリズム作りたいですね。そのリズムを作ることができるんでしょうか。次が2球目、インサイド見送っています。ファウルになります。外の球外れています。5球目は何で来るか。見送っています。ボール。スリーボールツーストライク、フルカウントになっています。詰まりながらも右中間へ。この打球はフライになっています。ライトが取りました。ワンアウトです。今日は代打で途中出場、2回目の打席が回ってきました。先ほどの打席はライトフライに倒れています。まずはワンアウトを取っています。2球目打ちました。1塁へ。アウト、2アウト。打順は1番に返ります。バッター、中川。さっきはツーベースを打たれましたからね。はい、そうですね。ここはしっかり低めにコントロールして。初球打ち、このフライは切れそうだ。切れました、ファールボール。この球は外れています。変化球わずかに外れました。これは低いところに持ってきました。打ちました。またファウル。ボールカウントは3ボール2ストライク。打ちました。ショート取った。アウト。際どいタイミングでしたが3アウトチェンジです。この回バファローズ三者凡退です。5対2バファローズがリードしています。
9回の裏ファイターズの攻撃です。そしてバファローズはピッチャーが変わります。山田がマウンドに上がります。西さん、なかなか厳しい点差となっているわけですが、どういった攻撃が必要ですか？まあ、今日は厳しいですけどもね、まあ、とにかくね、バッターは雑にならずにね、自分のバッティング心がけてほしいですよ。そうですね。よく見極めましたね。はい、低めわずかに外れてボール。インコース外れてボール。インサイド落ちました。これはファウルになりそうです。切れていきます。ファウル。変化球空振り、ワンアウトです。2番バッター松本、今日はまだ当たりがありません。ワンアウトランナーありません。真ん中打ちました。これはスタンドへ入りそう。切りました。ファールボールです。緩いボールで来ました。引っ張った。高いバウンド取った。一塁送球、ツーアウトになりました。3番バッター清宮、今日はホームランを放っています。前の打席はちょっとタイミングが合ってなかったですよね。ここはしっかりと修正していきたいですね。そうですね。2アウトランナーありません。最後のバッターになるのか、それとも次につなぐことができるのか。まあそうですね、やっぱり意地を見せてもらいたいですよね。はい、さあつなげるか。高めのボール、切れていきます。ファウル。さあ3球目は何か。アウトロー外れます。チェンジアップ外れました。インコース、フルカウントです。変化球空振り、試合終了。残念ながら日本ハムファイターズ敗れてしまいました。